星はいくつ見えるか、何も見えない夜か、元気が出ないそんな時は誰かと話そう。人は思うよりも一人ぼっちじゃないんだ。すぐそばの優しさに気づかずにいるだけ。人生は紙飛行機、愛を乗せて飛んでいるよ。自信持って広げる羽をみんなが見上げる。折り方を知らなくてもいつの間にか飛ばせるようになる。それが希望、推進力だ。楽しくやろう365日。人生を紙飛行機、願い乗せて飛んでゆくよ。